あ、皆さんこんにちは、神田家です、はい。今日がエビデンセスの観察日記の2日目ですが、やっぱり 4,5 日かかるということなんでね、まだ全然卵のまんまです。で、このエビとかカニとかは特にこの水道水のカルキに弱いので、もしこのエビデンセスを始められる方は水道水のね、カルキ抜きを十分に行ってください。で、カルキの抜き方はですね、水をこんなペットボトルとかに入れてですね、直射日光に当ててくださいね。直射日光に当てないとカルキは抜けないので、で、まあ1日か2日ぐらい置いておけば十分カルキは抜けると思います。何か泳いでるのがいてますね。これどうなってるのかな、泳いでるのかな。あ、これ以上アップできない、これ以上アップできませんが、何か進んでいます。あれ止まった。最初のうちはね、変化がないのでちょっと地味な感じですが、はい、そんな感じで今日はエビデンセス観察日記2日目でした。大成 TV、 大成 TV をご覧の皆様、いつも本当にありがとうございます。私事で恐縮なんですが、ちょっとした事情がございまして、で、近い将来ですね、こちらのチャンネルを閉鎖して、で、もう一つのアカウントの方へですね、移行しなければならないような事態になるかもしれません。で、もう一つのアカウントではうちのワンちゃんスモモのですね、動画とかをアップしてるんですが、今日試験的に小人図鑑の動画を1本アップいたしました。下にリンクを貼っておきますので、もしよかったらご覧ください。それで、まあ誠に厚かましいお願いなんですが、もしよかったらそちらのチャンネルも、チャンネル登録の方をよろしくお願いいたします。それでは皆さん、さよなら。また明日も見てね。